スノーマン目黒蓮&木戸大聖が、海の始まり、撮影現場で大爆笑。ほのぼのした雰囲気満載のオフショット動画が公開。ドラマ、海の始まり、フジテレビ系、公式 SNS で、月岡夏役の目黒蓮、スノーマンと、夏の弟、大和役の木戸大聖に、南雲海を演じる子役の泉谷聖奈が写真を渡す動画が公開された。海ちゃんが夏&大和にプレゼント。写真に書かれた、月岡の文字に爆笑。7月30日、ドラマの SNS には、どうしても月岡家のみんなと写真を撮りたい、という海ちゃん役の泉谷がスタッフと共に月岡家の4人が集まるところを訪れ、一緒に写真を撮ってもらう様子を収めた動画が公開されていた。今回公開された動画では、その際に撮影した写真を直接目黒と木戸に渡す様子が収められている。まずは、大和と木戸を呼び止め、現像した写真を、はいと渡す泉谷、おお。ありがとう。月岡、わらわらと写真に書かれた、月岡へ、という文字を見て、のけぞって笑う木戸は、めっちゃいい写真と大喜びするが、南雲より、の文字を見てまたもや大爆笑。そんな木戸の反応を見ては楽しきに笑う無邪気な泉谷の姿が印象的だ。